んこんにちは、まきです。今回もまきチャンネルにお越しいただきましてどうもありがとうございます。大家好，我是人气 Maki。下次也谢谢大家来看我的 YouTube 节目。谢謝。今回もまた一曲歌わせていただきます。以前台湾のジャン・フェイさんのロホシャという歌を歌わせていただいたんですが、今回またジャン・フェイさんの歌から一曲無言花を歌わせていただきます。下次我要唱江蕙小姐的暴言会。この歌はですね、とても切ない一曲です。運命的に運命のいたずらじゃないですけれども、決して結ばれることのない、失恋した女性の、寂しさ切なさを、歌っています。あなたにこの花が地面に落ちる音が聞こえますかという、歌詞もあるんですけれども、そうですね、ぜひ聴いてください。接下来请大家听暴言会。从后来陪伴，天会照样难孤单。小我的罪到现在，在当时的这个歌，你我那家不离开了。这类思量，亲切绝对不会点点来归，点点碎，今日回归的盼你，令我忘的日々。我听见飞翔那路途，破碎是谁人的心肝？你敢有听见飞翔那路途，破碎是谁人的心肝？亲切绝对不了会，点点来归，点点碎，今日回归的盼你，令我忘的日々。你敢有听
人的生活，你敢有听见这声落雨？我算是啥人的生活？ということで、今回はジャン・フェイさんの歌から1曲「無言花」を歌わせていただきました。まだまだ私の知らない台湾語の歌、そして中国語の歌がたくさんありますので、もし皆さんおすすめの1曲がありましたら、ぜひコメントの方でも教えていただきたいなと思います。それではまた次回お会いしたいと思います。最後までご覧いただきましてどうもありがとうございました。谢谢大家听我讲的播演会。今后我有机会在台湾唱歌时，我想要唱这样的很棒的歌，所以请跟大家一起来看哦。谢谢，下一集见，拜拜。谢谢。